バイカル湖上のオリホン島から南を見る沿い、バイカル湖国立公園バイカル湖の南部西岸の暗く塗った部分で、北はオリホン島付近まで、さらに北の暗く塗った部分はバイカルレナ自然保護区である。湖の対岸にはザバイカル湖国立公園、バルグジン自然保護区などがある、バイカル湖からアンガラ川への出口沿い、バイカル湖国立公園はバイカル湖南部の西岸にある、 ロシア連邦の国立公園で行政的にはイルクーツク州に位置する。ソイバイカル国立公園はロシア連邦シベリア南東部のバイカル湖の南西海岸にある。バイカル湖岸沿いではあるが西に山々の尾根が含まれ東にはオリホーン島などの沖合の島々が含まれる。イルクーツク州イルクーツクの南東約5 0トルのところに位置する。この国立公園は バイカル湖周りの他の3つの自然保護区と一緒に管理されており、これらはユネスコの世界遺産、バイカル湖の主要な構成要素となっている。バイカル湖の南西からエニセガー流域への支流である、アンガラ川への出口が公園にある。公園内の生物多様性と固有種は非常に高いレベルにある。総合管理所はアンガラ川源流に近い湖岸の町、リストブヤンカにある。 公園内には観光用バイカル湖岸鉄道が通る。大バイカルトレイルの一部がリストビンカからボリシエコトイまで完成している。ありがとうございます。